質問はですね、物をちゃんと使うことがどうして私たちの幸せにつながるのかと、こういうことですね。はい、まずですね、物をちゃんと使うことによって何が分かるかってことですね。ね、物をちゃんと使うことによって、そのもののですね、ありのままの姿が見えてくるんです。ね、物を使うことによって、そのもののですね、ありのままの姿が見えてくると、まあ、仏教で言うとこれをですね、実相っていうんです。ね、実相と言います。実相というのは、現実に現れた姿ってことですね。現実に現れた姿ということです。で、物を使わないときはですね、そのものの、本当の姿が見えてないんですね。例えば買い物に行って野菜を買ってくる、一つを考えてもね、その野菜を使ってみなければ、その野菜というものがね、どういうものかということがわからないってことです。だから自分で野菜を使っていない人はね、たくさん買ってきてしまうんです。野菜をね、使い切れないほど買ってくる。自分にとって、例えば家族にとってね、どれぐらい必要なものなのか、野菜がね、それが分かってないわけ。とにかくたくさん買ってきた方が安心できると思って買ってしまう。だけど使っている人にはですね、その野菜の量がどれだけあればいいかっていうことは、はっきりしているわけです。だから物を使ってみてですね、初めて本当の姿が分かるってことです。本当の姿が分かればですね、何が違ってくるかというと、無駄が少なくなるんですね。ね、無駄が少なくなる。ね、自分の、時間とかね、体力とかお金に関してね、無駄が少なくなっていくと、ね、実相というのは必要な量のことなんですか？実相っていうのはありのままの姿ってことです。実相というのはありのままの姿ってことですね。私たちはその実相が見えてないわけです。例えば自分にとって、ね、野菜でね、買い物で行ったなら、その食べるから野菜を買ってくるんです。ね、使うから、物を買ってくるんです。ところがね、私たちは物を買うときに安心するために買ってきちゃうんですね。例えば野菜だったらね、これだけ買っておけば何があっても安心というものを買ってこようとするんです。ね。
特にそのものを使うわけじゃないのに、ね、使うわけじゃないのに安心したいからものを買ってくるんです。服とかもそうですね、うん、まあいろいろね、食べ物ね、服とかで言うなら、うん、自分がその服を着たいから、つまり使うから買ってくるんです。ところがその使わないのにね、欲しいから買ってくる人がいるわけですね。でそういう服っていうのは結局着ないんです。でその着ないで取っておく服がタンスの中にたくさんあるんですね。で着ないならね、買ってこなければいいんですよ。だけど欲しくなるんです、着ないものでも。で欲しくなるとね、買ってしまうんですね。それがちゃんと使えないのね。そうやってタンスの肥やしにしてしまうね、人が多いんですね。華々しいもので言うならば、そのいわゆる建物とかね、自分が使わないのに欲しいっていう人がいるわけです。例えばね、お金に困ってるのにね、お金に困ってるのに、うん、元あった住居を、ね、賃貸料を借りたままでね、次の場所に移ってしまう。なぜかというと、その借りている場所に自分のものが置いてあるから。でそのものを使ってないんですよ。物置きとして、一月ね、5、6万かかってるわけ。で、一方ではお金がないから、じゃあ子供さんにお金ちょうだいとか言ってるわけですよ。生活費が足りないからお金をね、援助してくれって言っているのにね、一方ではその賃貸料ね、5、6万毎月借りている。そんな使わないならね、物を全部捨ててで返せばいいじゃないですか。返さない、ね、なぜか、その物を持っていると安心だからなんです。逆に言うと、その物がなくなると不安だから、ね、いつまでも手放せないんですね。だから物を使ってみて初めてね、本当にそれが私にとって必要なのかどうなのかっていうことが分かるんです、ね、で使ってみれば分かりますけど、使うっていうことは非常に難しいことなんですね。その食器にしてもね、まあ食べ物、服、食器とかね、そういうものもちゃんと使ってあげるっていうことは非常に難しいことです。だから物を一つ増やすとね、普通は、何か使えないものができてくるんですね。だから使えなくなったものは捨てないといけない。でなんで捨てなきゃいけないのかって言ったら、それは物が多すぎると、そのだんだんと使っているものが少なくなるからです。またね、食べ物ならば使わないと食べれなくなるからです。体も同じですね、体を使っていかないとその体が使えなくなっていくんです。だからその持ってるだけで安心ではないんですね。例えば自分の体もですね、こう一生懸命ね、こう、毎日運動させてあげないと使えなくなっていくんですこう、ね、だから物を使うっていうことが、幸せにね、つながっていくわけです。物を使わない間はですね、安心するために物が欲しいわけ。
例えば食べ物ならね、何かあっても大丈夫のように食材が欲しいわけ。じゃあ何かあった時にね、その食べ物が使えるかというと使えないんです。なぜかというと、どこにあるかわからないからね。物はたくさんあった方が安心って言うけどね、物はたくさんあるとね、どこに置いてあるかわからなくなるんです。服もたくさんあるとね、どんな服持っていたか、忘れてしまうんです。服のたくさんある人ってね、自分の服ってどんな服があるかっていうことを知らないんですね。下着だったらね、上が何枚、下が何枚あるか知らないんです。靴下が何着あるかね、何足あるかわからない。なぜか、それ使ってないからです。で、これだけたくさんあれば安心、安心って言って物を増やしていく。で、物を増やしていくとね、やがて、物を置くスペースがなくなるからね、もっと広いお家が欲しくなる、ね、何のために広いお家が欲しいかって言ったら、物を置くスペースですね。そうやって物をどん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 と増やしていく。で、これがその何が問題なのかというとですね、その一時が万事だからです。つまり物に対してやる人は人に対してもやっていますね。物に対して、使っていないだけでね、持っている。つまり安心したいから持っているとね、人に対してもただね、使わずに、ね、持っているだけにしたいんです。使うっていうことはね、声をかけてあげるとかね、心をかけてあげるとかね、その人が動きやすいようにしてあげるってことです。で、そういうことをしないで、ただ自分の必要な時だけね、そばにいてほしいわけ。で、日頃は全然声をかけないでね、心も、かけないでね、ただ自分が困っている時だけ、おいやってくれと、こういうふうになるんです。そしたらね、相手としてはね、なんであなたのためにやらなくちゃいけないんだと、こう思いますよね。日頃は全然私のことなんてね、考えてくれていない、私のことなんて心にかけてもくれていない。なのにね、自分のことを必要としている時だけね、利用されていると。どうしたらね、腹が立ちますよ。それはね、結局人に対してもその使うというね、そういう意識がないからです、ね、物を持つっていうことは、物をちゃんと使ってあげるという責任が発生するんですね。例えば子供ができたならばね、その子供が、ちゃんとね、動きやすいようにしてあげるっていうね、そういう責任が発生するわけで、物に対してできない人はね、人に対してもできない。だけど自分は使っていない、使えていないという自覚がないんですね。物を使ってみないと自分の姿というのは見えてはこないんです。だから自分の姿を知るためにですね、物を使わないといけない。物を使うっていうことは、当然その前に整理が必要ですよね。必要なものといらないものを分けて、いらないものを捨てるってことですね。そうやって必要なものだけを残す、
必要なものっていうことは使うものだけを残すってことですね。そしてその残ったものを使う、使ってみてね、初めて、それを使うものなのか、本当にね使うものなのか、使っていないものなのかっていうことが分かってくる。だから使っていないものをまた捨てる、そして使うものだけを残す。常に家に置いてあるものはね、自分の使うものだけにしておけばいいです。それでなくて困ったことがあったならばね、その時に必要な分だけ買ってこればいいんです。そうすれば自分にとって本当に必要なものは何かっていうことが見えてくるんですね。同じように自分にとって本当に大事な人は誰なのかっていうことも見えてきます。だから物を使う、つまり整理されてね、物を使うっていうことは自分にとって本当に大事な人は誰なのかっていうことを知ることになるんです。そしてその大事な人を大事にしてあげることが私たちの幸せにつながるわけですね。私たちはその結局安心のためにものをたくさん必要とするんですね。安心のためにたくさん人が集まってほしいと思うんです、ね、だけど本当に、必要としているものはね、そんなに多くはないんです。例えば私だったら仏法をお伝えするということが仕事ですけどね、必ずねやっぱり起きてくることはたくさんの人に聞いてもらいたい、一人でも多くの人に聞いてもらいたいってね、こういうふうに思います。だけど仏法っていうのは一人一人にですね、その必要なケアをしていかないといけないんですよ。その人に合わせた教えをね説いていかないといけないわけです。人が増えていくことによって一人一人に対する対応が雑になるならね、それは増やさない方がいいんです。仏法っていうのはね、目に見えないものを提供する、ものなんですね。目に見えない教えというもの、法というものを提供するものが仏法なんです。それは目に見えるものならばね、たくさんの人にこう提供することができますよ。こうやって目に見えるものだったらね、はいはいはいとかね、それがね例えば教科書みたいなものだったらね、はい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 ってね提供できますよ。じゃあそういうものを提供したら仏法がその人は理解できているのかと言ったらね、理解できていないんです。たくさんの人に、仏法というものを提供してもね、その人その人がちゃんと仏法を正しく理解してくれていなければね、意味がないんですよ。結局仏法を伝える人が死んでしまったら、その誰もね仏法が伝えられない、残らない、こうなってしまったら本当に、良くないんですね。それがたとえね一人でもいい、二人でもいい、本当にその仏法という教えが分かって残ったならばね、その教えを知った人が次の人に、次の世代に仏法という教えを残してくれる、ね、そしてその仏法を聞いた人がね、また次の人に伝えたらね、伝えた人がまた次の人に伝えてくれるわけです。物じゃないんだからね、大量生産はできない。一人一人に合った教えを伝えていかないといけない。それはですね、たくさんの人には伝えられないんです、ね、だから物を使ってみたらね、本当に使えるものは少ないようにね、仏法も本当に伝えてみたらね、一人一人にちゃんと伝わるような教えを説くことは難しいことなんです。
そんなたくさんの人に一度にね伝えることなんてできないんですね。だけど大事なのはね、たくさんの人にね浅く伝えることではなくて、一人でもいいから本当に教えを分かってもらうことなんです。そしてその人から次の人に伝えてもらえばいいんですね。それは多くのものを扱っていては見えない、多くのものを求めていては見えないものなんです。だから整理をしてみてですね、残ったものを使う、この感覚ですね、一事が万事の感覚ですね。本当に大事なものが見えて、大事な人のために時間を使っていく、大事なものを大事にしていく、それが私たちの幸せにつながるんですね。分かっていただけたでしょうか。じゃあちょっと休憩したいと思います。